税務口座での、大金投資のちょっと、分析ですね。これね、このシグナルからこっからここまではね、下がるということが、高いんですよ。高いんですよ。そこでね、この254.47ロットを投資してみたんですね。4回に分けて投資しました。100ロットが最大みたいなんでね。それで、マイナス、マイナス今、70万ですね。これ日本円で出てます。ドルですけどね。今マイナス70万ですね。資金が1億1000万の時ですね。どうやって投資するかということですね。1割稼ぐにはどうすればいいかということですね。投資した段階でもう165万ぐらいいっちゃってますから、254ロットルですかね。ゲージが、ね、これ日本円になってます。1月だと、あれなのに難しいのか、こっちじゃないと難しいですね。4日で見ましょう。ね。4日で見ましょうね。投機具合ですね。ここから落っこってくれればいいでしょうということで、ちょっとやってみてます。ドライブ講座も左のパソコンで通してます。小学ですけどね。こちらデモ講座の試験です。デモ講座の試験ですね。戻ってきちゃってますね。どうなんですかね。ちょっと見てみますね。これ15分で見てね。これデモだと入んないね、15分ね。あのね、データは全部取れてないんですよ。だから取れないんですね。ちょっと待ってね。あ、まだ落ちていく段階はわかんないね。まだ落ちている段階だから、ね。ここにデモ講座でって書いてるでしょ、デモね。デモでの大金投資の試験です。左はライブでやってます、うん、これどんどんマイナスの方に行ってますね。なかなか大変です。冷やしで見たらどうかな。冷やしていこうですね。まあ、冷やしだとここになっちゃってるんですね。冷やしの方で見た方がいいかな。まあ、冷やしの方で見た方が安全ですよね。こうですね。こう、一応ね。これでちょっと、トップインして合わせましょう。冷やしだとこうだからちょびっとなるんですね。ね、冷やしてみるとこうだから。ね、大体こうでしょう。すんなりね。
行くと思わなかったんだけど、まあちょっとこんな感じでね、大金投資で投資するっていうのは、これはしないですけど、実際ね。っていうのは、この平均移動線が下で下方向だからね、しないですけどね。以来のですかね。これ電話試験ですね。ゲージアップですね。これ一応稼ぐとしたら1,275万ですね。1割ぐらいだとね。これをね、資金だったら1ヶ月で稼げばいいんですよね。今回はちょっと無理して、これで動いたらどのぐらい稼げるかですよね。間違ってライブ講座でこの、打たないようにちょっと注意したんだけどね。デモ講座だよね。ライブ講座で打ったら大変なことになっちゃう。これ練習だからね。まあ、このように、これ試験ですね。